私たちは尖閣を守れ実行委員会のデモ行進です。9月7日に尖閣諸島で中国漁船が領海侵犯を行い、停戦を命じた海上保安庁の船に故意にぶつけてくるという事件が発生しました。ぶつけてきたのは中国漁船の方なのです。それなのに中国は日本に対し謝罪と賠償を要求してきました。呆れて物が言えません。私たちは中国政府に対して海上保安庁の巡視船の賠償と今後領海侵犯をしないよう強く訴えます。フロント尖閣は沖縄県、日本の領土だ、日本の領土だ、中国の領海侵犯を許そう、許そう、財布は自然だろう、単位だろう、尖閣を守れ、尖閣を守れ、中国の漁船はぶつけておいて何が賠償だ。